見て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 、景色やばいよ。オーラスカイプール、あのドバイのパームジュメイラっていうあのヤシの木みたいなね、あの人工の島があるんですけど、そこの、そこ見渡せる、プールですねに向かっています。ヤシの木が一望できる、うん、ヤシの木の人工の島だね。ヤシの木、あ、こっちショータだった、間違えた、うん、左ハンドルなんでちょっと、いいよ。今どこ向かってる？今オーラスカイプールですよ。なんで笑ってんの？いや、さっきもう3回ぐらいこれやってる。自由にやっていいって言ったじゃん。Vlog 初心者。自由にやっていいって言われてるのに文句を言われてます。左方向です。何の話してたの？なんかね、結構熱い話してた、うん、会社員ってなんか土日も結構会社のこと考えちゃって結局休めないみたいな話をしてて、うん、お母さんが癌で亡くなってるから、うん、もううちのお母さんもやっぱ癌の人って何しててもね、そのずっと癌のことが頭にあるね。美味しいご飯食べてても、うん、旅行行ってても、いや美味しいんだけど、まあ、私癌なのよみたいな思っちゃってて、で俺も会社員でその土日でねうまい飯食ってても、あ明日仕事だとか、わあのタスク終わってねみたいなことを考えるから、まあなんかまさに癌みたいなもんですねっていうのをライブで喋ってたらおしゃべりですねって喋らせろ自分のライブなんだから喋らせろみたいな。もうあとさ、もう一個面白かったって、俺のそれはそれで失礼なんだけど、そのおしゃべりですね、スミのライブまで飛んでって旦那さんおしゃべりでしたよってさ、コメントしてる人いたよ。いた、しかも2人ぐらいいたからね。なんだよ、わざわざ俺旦那すごい喋ってたよって。とりあえずまずは、今道に迷っております。時間がないです。いつもギリギリです。あ、ダイソーある。ほんとだ、ダイソーだ、ダイソーもある。どうやら間違ってたみたいです、ビルが。だから一回外に出て、外に出てまた別なビルらしいです。マジで広い、マジで広いぞ。なんか違うビルだってあのセキュリティの方が教えてくれて、だいぶ間違ってるやんこれ。
いいよ、ありがとうございます。今ね、みんなね、この水が冷たいって言ってね、ヒーヒー言ってますね。確かに。really cold? めっちゃ水が冷たい。すげえ。この時間すげえいいね。今、独り占めだもんね。すみせん。すごい、貸し切りやぞ。貸し切りだ。マジですごいんやが。すげえ。見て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 、景色やばいよ。景色やばいよ。すごいね、ほんと。いやー、パームジュメーラが一望できます。はい、一応ね、ここはこんな感じでね、あの安全対策されてるんで、はい、あ、まあこれインフィニティプールはどこもそうなんですけど、結構ね、こう見た目はね、こうやばい感じなんですけど、はい、なんで一応こうフォトスポット的にはこうやってね、あのやばい感じで撮るのが正解かなと思います。彼らもね、 TikTok 撮って楽しんでます。海外の人って陽気で楽しいね、なんか。はい、この後は水中フィットネスを僕たちは楽しみました。絶景の中でのフィットネス最高でした。ただしこの後、日本人の僕たちには信じられない出来事が発生しました。なんとね、このインド人の方々がね、レッスン中にもかかわらず Vlog 勝手に始めたんですよ。ほんと日本人だったら信じらんないですけれども、あのインストラクターの方もね、さすがに困った様子で、ただね、お咎めすることはなくて、これがやっぱりいろんな国の人が集まるドバイならではのダイバーシティだなって思いました。自由度高いな、これ自由度高いね。あの人とか何もしないもん。サボリマいます、ここに。ちょっと回ってみ、うん。すごい。こっちもこっちですごい。てかさ、このエクササイズせずに回れるっていうのがすごいね。うわ、こっちすごい。回ってみましょう。探索してみましょう。探索。こっち側の方しか行けなかったよね。ああ、そうだね。そうそうそう。ここね、あの。そのスポーツ、このモーニングこうウェルネスみたいなやつ以外はここのシートしかなかったんですよ。だからなんかどういう席か分かんなかったからね、あの今このモーニングウェルネスにしてみたんですが、これ大正解だわ。人いないし、取り放題だし、自由だし。このインストラクターがいる中で、インドの方々はね、自由すぎて勝負してます。自由すぎだわ、かわいいわ。勝手にね、撮影会してるからね、この人ら。あとあのインド人の人、今潜ってきてるからね、今。あそこ、ほらほら、目の前は。今ね、画面上に映ってるんですけど、ここ潜ってるから、ほら。なんで今、なんで今水泳帽かぶりだ。なんで今水泳帽か、耳栓してさ、耳栓して、なんで今耳栓しない。いやー、インド人の人にはめちゃくちゃ笑わせてもらいましたが、まあこんな感じでね、いろんな国の方々とこう楽しみながら、この絶景とともにオーラスカイプールを楽しむことができました。すごい良かった、ね、これなんか朝のウェルネス、うん、おすすめ。ウェルネスおすすめだね。なんかなんていうの、貸し切りだもんね、これ。こんな感じで楽しかったね、うん、一
生懸命ピッチャーも動いて写真撮って、ね、最後にお姉さんとイエーイして。確かに。じゃあまた。In the summertime we used to hang together, holding hands by the beach, feeling each other's heartbeats, thinking life was perfect, I should have known better. And when she walked away I didn't think